やほやほ。今日は公演がありました。マイハさんの卒業公演があったので、マイハさんリクエストのなんかツイン団子、ツインお団子ちゃんです。最初なんかクマかクラゲって言ってたけどクマかクラゲか、このお団子、下にお団子って言ってたからお団子です。でもお団子にしてはなんかね、花みたいになってるんですよ。ちょっとクマやん。下のクマ。クマの耳が下バージョン。です。クラゲはね、違うんよ。またふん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 。今日はメイクもうまくいきました。少しばかり充電切れです。でも話したい、みんなさんとは。あ、さっきね、あのね、私はチル飲んだんですよ。ちょっとね、チルランとね、あのね、寝る前ね、すごいなんか最近寝る前ね、すごいなんかなんだろう、活発なんだろう。普通さ、寝る前ってさ、眠くなる前ってさ、体が冷たくなるじゃないですか、寒いみたいな。そう、逆に目が冴えるんですよね。だからちょっと今日もアドレナリン、公演の後アドレナリンがちょっと保たれる可能性があるので、ちょっとチルろうと思ってチル飲んだ。落ち着かせ。
またちょっと自律神経っていうかなんかあるよね。それがねちょっと最近逆になってきたんで、時々ねそうなんかね逆になるんよ。よくないね。元に戻さんと。今日はとりあえずでも公演自体すごい楽しくできました。リハーサルの時はね、ちょっと調子良くなかったんですけど、本番でなんとか調子良くなりましたね。初めてあるに来ます、友達と。なんだなんだ、講演会。よかった。うん、そう、ちょっとね、ちょっとね、そうだね、8日後はチャートリですね。ほぼ1週間後はまたライブがありますね。でもリネが最後なんで寂しいけど、最後の最後チャートリとしての思い出を残そうと思います。あやこさん、うん抱きつきました。ラスチャー。あ、そう、パネル展も明日から始まるから、なん、ん？ 14 日までかな。なんか私8月中ずっとって思ってたら、まさかの半分14日までだった。2週間です。その後9月は東京であるんだって。東京でもあるということで。そうなんよ。そうだね、確かに8月はなんか広島のイベント多いね。公演もあるし、お話し会もあるし、よかったよ。なんかね、そのパネル展、あ、写真展か、写真展のためにもう嬉しいけど、こう何かあった方が、イベントがてらとかの方がふふふ、近かったらね、いけるけど、遠かった。東京限定あるんじゃない？わかんない広島限定があるってことは東京限定もあるんじゃないか。写真展、楽しみね。私もさ、全然完成品完成を知らないからさ、多分明日行かれる方は全然自分より全然早めに見れるんだろうなって。
いいな。東京の話かい？あー、東京はもうないですね。今んとこ。明日見に行くとか言ったらみんな来るよね。あ、オンラインがあるよ、オンライン。お話し会オンラインがあるよ。そうだけど、なんか何日に行きますとかはね、ちょっと私はあんまりね言えないんですよ。いやでもね、シティイベントスペースさに、なんかまあ結構行くんですよ、私結構行くんですけど、さんの方に会ったの 1,2 回ぐらいしかないですね。もっと来てほしいなって思ったりね。もっとにぎわってほしい感じはありますね。まあ写真展始まるしね、にぎわるかな。確かに、でもそうだよね、なんかもっと見るものがあったらいいね。今んとこあのメンバーのが好きな歌詞がね載ってるけど。顔面かわいい、ありがとう。まあそうだよね、しかもパルコ朝10時から夜8時まで空いてるんで、張り込みするならずっと夫かな。10時間、10時間夫かな。あの人ずっといるよ。椅子も何もないけど。あの人あれ、さっきもいたけど。あ、イアルさんありがとう。イアルさん、白熊やん、ありがとう。張り込みしてできんなるかな。できんにはならんやろ。張り込みって言わんどけば、張り込みっていうか、いやずっといるだけだけどみたいな、ずっと楽しんでるんです。ずっと楽しんでるんです、このみんなの歌詞をって。ずっと歌詞、みんなの歌詞見てるんです、好きな歌詞見てるんです。10時間。だいぶ10時間すごい、もう絶対覚えれるかな、10時間もあったら。あれ、なんとお誕生日とかですかね、違うかな、イアルさん。確かにね、カフェできたらいいよね、めっちゃ思うそれ。HKT さんのさ、カフェさ、あったんよ、福岡。カフェあって行ってたもん、私。毎月。
んとなく投げました。え、ありがとうございます。そうなんだ。メンバーが考えたあの食べ物とかあったし、毎月変わるあの生写真ポスターっていうのがあってとかありましたね。たまに顔面可愛いですねってコメントして読んでくれてたのでありがとうございます。お疲れ様です。あ、個人ファンクラブのさグッズさ明日から始まる。イエイ。そうなんだ、サーヤンこだわりの。イアルさん、白熊クマヤン、ありがとう。おークマ、ちょっとあのそうあしたからファンクラブ継続更新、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 うん、始まった瞬間の方は1周年になるのか。今日誕生日だよ、ともかずさん、おめでとう。いい、確か先月、今月、あ、先月今月、7月、8月だったかな。でも年間の方ってと、これから年間する方になんかキーホルダープレゼントってありました。アクキーもらえるでも年間らしい。年間がお得なんだね。年間の更新、どうなんだろう。そうだよ。そう。
ちゃんとそう1年います。自動更新なんじゃない？ね、年間のあれそういうことだよね。年間。自動更新のはず。そうだよね。急にさ、うん、確かに。自動更新なのかな。なんか大会とかしない限り。はあ。ね、そう気がついて切れてたらね、そうだよ。とりあえずまた明日、ラインナップはお知らせしようと思います。ちょっとね、どうなんだろうな、相場わかんないんですけど、ちょっと高級品かもしれん。グッズは、いやめっちゃ可愛いんですけど、めっちゃ可愛いんだけどね。あれみたいな。セーフタンティーがどのぐらいだったかちょっと覚えてないけど、まあでもきっと可愛いので、とね、みんながびっくりしないようにね、先に言っておきます。前もってね、知ってたらさ、まだまだ。ハードルがね。ハードルがありますから。おすすめは、洋服。衣類。衣類。ちょっとネタバレ、いや、ネタバレもしていいだろうけど、まあ、とりあえず衣類って言っとこう。衣類がおすすめですね。まあそれをなんかお話し会とかイベントの時に着てたらもう間違いないって感じ。
目立つし、多分他のメンバーからも可愛いって言われるし、それを見たファンの方からもあの方来てる可愛いな、そうやんかってってなると思うよ。違うよ、ライブの時とかよ。お話し会はダメですよ。まあ、別にお話し会で他のメンバーにサイアン衣類着て会いに行っても全然いいですけど。それでもいいですけど、ね、まあちゃんとアピールしてるなって。話し会楽しいですか？楽しいよ。楽しそう、みんな。まず自分、私が楽しいです。すごく楽しいですね、ファンの方とのお話し会は。今日の公演は速攻元気飲んでから来ました。お、めっちゃいいじゃん。めっちゃいいやん。速攻元気、でも速攻元気の毎日投稿も一旦私のターンは終わりですね。それからは多分他のメンバー応援隊の子がやっていくのかなと多分思っている。私はだからちょっとゆったりモードに変わりますね。そう、もうその後は自主的ね。ずっとサイアンタンやったらね、うん、ずっと毎日ずっと毎日速攻元気の持ってからそれでもみんな、そっか、でも結構元気もらえるって言ってたね。いや、そうなんよね。なんかね、もっとなんか今 SNS 中心ですけど、なんかね、6人ね、なんかできたらいいね。そうそうそう、なんかできたらいいけどね。うん、あのメンバーは危険なので、ちょっと危険危険。でもあのメンバーはさ、やっぱエナジーに関係のあるメンバーなのかな。どうなんだろう。私ね、そう、一回速攻元気さんとのゼリーとなんかしますってなった時に、おーすごいと思って聞いてたんですけど、と思って告知されますって言われて見たら6人いて、うわ、え、6人もいたの応援隊と思って、
この6人はエナジー体ってエナジー体がこんなにいたんだって。そう、なんかでも6人いるってことはきっと何かするつもりなんだろう。何かがある予定なのであろう。思うけどね。あの6人揃ったら何が起きるかな。やる舞台ある意味、ある意味の PR 舞台。エナジーメンバーか。ああ、速攻元気のお渡し会はい、頑張ってねって、これ飲んでねって。ああ、いいないいないいなって。あ、確かに。速攻元気にね。なんかさ、なんか配ってる人時々おるよね、街中で。お疲れ様でーすって。疲れてた。あら、あんな感じで。かわいい。あ、そう、東京、そうそう、東京で見る。かわいいんだ。確かに綺麗な、綺麗なお姉さん。街中でなんかもらったら嬉しいよね。え、なんかも、え、もらっていいんですかみたいな。ここ通っただけでみたいな。ね、なんかもらったら嬉しいもんね。え、ちょっとなんかあの、そう、売り子さんみたいな感じのあのリュック、リュックみたいな。本当に。これピンがね、いっぱいね、刺さってるよ。めっちゃ重そうね、いっぱい入ってたら。リュックの中、
専用の車あるの？めっちゃ冷たそう、中。でもこう何本か刺さってるけど、全部取ったら取れちゃう。手のファン、手のファンなの？頭皮。いいだれ頭皮。うん、もう取れそう。そう、今日珍しい髪型してる。1年に3回ぐらいしかしない公園では初か。お前フェスでやって、あ、フェス7周年コンサートツアー、7周年ツアーでした。で、今日でしょ。いや、もう3回した。もう今年できない今年初めてしたっけ。あれ、ちょっと忘れてきちゃった。でもこれなんかね、いつものお団子と違う。なんかちょっとお花みたいななってる。勝手に回数決めた。ふわふわしてる。そう、うわぁ、どうしたの？どうしたの？あ、スクショしてた。スクショしてた。見とれてた。うん、アップね、アップですね。今日前髪分けてみたけど、うん、釣り犬さんめっちゃ可愛い。ありがとう。ありがとう。ありがとう、素敵な
卒業公演でしたね。でしたね。でしたわ。超可愛かったです。イエーイ。だね。つりけんさんはお誕生日ですね。おめでとう。パチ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 。じゃん。謎のクマヘアの私。イエーイ。仕事戻ります。おやすみなさい。え、仕事これから。頑張る。大変だ。こんな時間から。月が変わって8月よ。そうですね。あ、今日が終わってしまいますね。リンク。今月も終わりですよ。
まあでも明日からの8月はあのね、そう、写真展のオフショットとかも送ります。あとね、いろいろ、あのね、いろんな写真送る。マレーシアにも行きますしね、8月、その時の様子もねメールで送るよ。マレーシアのご飯を送る。何があるかな。ナシゴレン、フォー、前髪抜けた方がさいいかな、もしかして。あ、ガパオライスはね好きですよ。でも衣装さんに聞いてみたら1位がおでこ出しで2位があの前髪がけないやつで、3位が前髪がけてるやつらしい。びっくりした。1位おでこ出し、えって思って、おでこ出し全然せんけど。写真集の時と MV 撮影の時しかしてないけどってちょっと思ったけど。なんかちょっと思った、えって公演でしたことない。ね、でも聞いてみた、いろんな人に聞いてみたら結構前髪が分けない方がいいって言われるんですよね。でも私はいつも前髪を分けようとしている。
矛盾。矛盾だよ。で、私、やめとこ。隠した。やめとこ。でもそう、なんかファンの方は前髪が私が汗とかで前髪がもうどうしようもなくなってからもう分けるしかなくなった時、なんか前髪いいねって言われる。新鮮だからかな。普段見えないものが見えるという、実際そう、実際今日もそうね、後半もう前髪がちょっとだいぶ暴れておりましたね。会社がいいんだな。そういえばね、昨日アイス食べたらピンの食べたんですよ。そしたら一つ星やった。嬉しかった。星型、星のピノ、だけん最後に食べた。え、リオじゃないか。ドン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 ドよくわかったね。よくわかりました。トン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 。トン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 。なんかさ、声に出して
声に出して言ったらちょっとすごい音楽ですね。実際に聞いたら全然思わんかったけど、実際声に出して言ってみたらなんか違う。確かに。ドゥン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 って言いながらレーンから脱線して落ちたことある。あれあれ思ったのと違うの、思った通りじゃないな。ドキドキC 型ピノは出現率 4.8%。 え、48? 4.8%? トゥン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 。へえ、やばい、もうちょっと時間なくなってきた。見ましょうかね。電池買ったか。いつか変わるか。そうなんだ。たまして。後ろ見れますか？見れません。見せません。顔は見せるけど後ろは見せません。分かった。ER さん、つりけんさん、なおさん、みつるんさん、バリーさん、こっぺさん、なんばのひさとさん、アルトさん、さとるんさん、まいせんたん、せいやんさん、さとけんさん、おうさむさん、KLP48、ここはシングルピューシュコーラさん、かたむつりさん、ねこのおかずさん、まなべさん、りょうへいさん、おたてさま、ゆうすけさん、みっちーさん、ゆいぞうさん、鳥取太郎さん、台湾のこうさん、なりさん、ゆうきさん、けりーさん、けいさん、ミッドナイトシュガーさん、こぶやきさん、めみひーさん、なおやさん、ともきちさん、くちマークさん、やっほー。
ティフはね、8月のティフはね、物販がある。トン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 。確か。イエーイ。でもサーヤンのターンどうだろう。一人のターンがちょっと そんな長くはないね。一回私物販さんになってたったけど、その後なんかガラガラのところでずっと盛り上がってましたけどね。ガラガラのところで盛り上げてって言われて盛り上がってましたけど折れるまで折ってって言われたけん、もうフルで折ったもういいからって言われるまで折った。折れるまでって言ったらもう私はもういいからって言われるまで折る しぶとい。バイバイ。今日もゆっくりおやすみなさい。ねんねコロリア。コロリア。ねんね。コロリア。コロリア。コロリアン。コロリアン。サーヤン、テレビに行ったらダメだね。え、いいよ。いいとよ。見ていいとよ。じゃあねー。あと20秒ほど。バイバイー。